おかげさまでね、1000人突破してたらいいな、これあげるときぐらいの。そうですね。人数ですけどね。はい。皆さん、こんにちは。ジャミゼムです。こんにちは。こんにちは。YouTube 撮影もですね、うん、この間見たらもう1年経ったんですよ。マジで。おかげさまで、本当にありがとうございます。ありがとうございます。いつもご視聴ありがとうございます。最初はね、ちょっと寂しかった、YouTube チャンネルも、動画の数も増えてきて、うん、登録者数もね、ますます盛り上がっていきたいなっていうふうに思いますけれども、うん、近況としては皆さん、春になってきましたけども。うん、まあ、鼻声かなってとこかな。いつまで続くの？その鼻声、ちょっとね、花粉症はだいたいゴールデンウィーク前ぐらいまでですね。そっか。でもね、本人がね、苦しんでるほど、うん、俺らはすごい、シモンさん、鼻声だねっていうふうには思ってないんじゃない？それがありがたい。なら、うん、ありがたい。クールなんだけど、ね、中では結構花粉症でしょ。そうだね。うん、白鳥のように中では花粉症ですね。ヤンニョンチキンとか、チキンにハマってましたけど。それもために、なんかアルギーあるかもしれないですね。実際はね、小さい時に、MSG、味の素は、なんか、調子に悪い感じかもしれないですけど。最近のものは、どんどん、クオリティ上がりますけれど、よくわからないですね。ヤンニョンチキンを食べてる時に、たまに、ちょっとアルギーのリスポンスがありますね。いわゆる、ジャンクフードだもんね。でも好きなものなんだもんね。そうですよね。まあ、ちょっと悪いね。悪い子だ。申し訳ないです。最初の頃の動画で、お花見をみんなで、しに行くっていうのはやりましたけど、ね、そろそろなんかその外出企画も、外出企画やろうかなって感じありますけどね。やっぱりパッとしたいですよね。なんかこんなことをやってるの見たいなとかね、あったらね、コメント欄にいただけたら嬉しいと思います。はい。はい。いろいろ楽しいことを、ご用意して、発信してきますので、うん、ぜひ、キャッチしていただければなっていうふうに思います。そうですね。さらに皆さんにね、期待してもらえるように続けて、はい。行きたいなっていうふうにね、思います。はい。じゃあ、ね、それでは、ごきげんよう。はい。See you again. さようなら。また。アルギーを気をつけたよ。